こんにちは、ほのみです。こんにちは、たいです。今日はワンウェイゴルフクラブの練習場にやってきました。私たちが目指している理想のスイングについてお話ししていきたいと思います。お願いします。私が今スイングで気をつけていることは、結構私は癖としてだんだん引っ掛け球が出やすくなるので、その原因が下半身と上半身のタイミングがずれることなので、結構下半身が速くて上半身が遅れることが多いので、上半身を速く回すように胸を意識するとやりやすいんですけど、胸を速く回してくるように今は注意しています。で、打ちますね。下半身リードっていうのは言われてるから、逆に上半身が突っ込む方だから、あ、上半身から来ちゃう。逆だ、逆ですね。ちょうど間ですね。なんか好きなスイングはキム表情、一緒、めっちゃ綺麗、無駄がないです、うん、すごい。なんかすごいよ、毎回ブレないし、うん、リズムが綺麗だし、なんかそんなバーンって思い切れてる感じしないよね。なんかスーみたいな、スーって打ってる。あの力感で打ちたい。男子とかはあんまり見ないかもしれない。見ない、私も見ない。あんまり参考にならない、違う、体とかが違いすぎて、うん、女子はよく見ます。朝スタート前は大体20分ぐらいはしっかりストレッチしてから入る。最初は柔軟系やって、そっからちょっとスクワットとかもして動きを入れてしっかりストレッチします。します。スクワットはしないな。なんかちょっといいらしい。じゃあちょっと入れてみます。要は特に、ね、体固まるし、運転してきたら余計固まっちゃう。ストレッチは練習、朝の練習より大事かもしれない。体硬いんだよね。いや、柔らかそう、すごい。え？え？これはいけるけど、これは無理だ。すごい。こっち無理だ。え、こっちの方がきつくない？え、足開かないよ。ポキッポキッ。硬すぎて。お悩みは、なんか私こうやってインにこうやってあげちゃうんですよ。わかる？ちょっとインっぽいよね。こうやってなんか手でこう先にこうやっていっちゃうんですよ。だからなんか今言われてることは、こうなんかこのなんか腕に対してなんか自分の体を近づけるイメージで、今ちょっとアウトに、アウトっていうかアウトに上げて、上げられるように練習してます。ゴルフってなんかこういう動きじゃん、うんうん、でなんかそれをなんかトレーニングでロープとか使ってして、うんうん、なんかもう体で、ね、うん、触れるように意識してますけど、なんか全然治んなくて、こうもう癖なんで、私がこうやってインに上がっちゃうのが、あんま治んないんですけど、意識はしてます。たいちゃんめっちゃアウトで、なんかアウトで普通にこうやって上がって、なんかすごい変わる。私はいいの、めっちゃいいのできた。
え、どうやって直したの？なんか壁に壁にこうやって立って後ろカバーとして、うん、そこに当たらないように振る。あーするとちょうどいいところに当たる。へえー。なんかもう出だしからさ結構こうやってくるから。手首。え、でもなんか手首を、うん、え、なんかこうやってあげるとなんかこうからこうまたこうやって突っ込むじゃん。うんうんうん、私突っ込む癖があるからめっちゃ左行くの。だから難しい、ね、なんか左に行くのが怖くて、うん、こう逆になるこういう。ああ、それで筋肉いっちゃう。なんか怖いじゃんこうやってでさ、なんか突っ込む癖もあるし、なんかどっちもあるから、うん、手もあるし、うん、超左突っ込むのもあるし、そう、ドライバーとかもうミスしたらやばいことになる。もう果てしなく左に行くんです。なんかなんかショートスタンスで打ってます、ね、こう拳2個分ぐらいで打ってますね。ちょっとね、ドライバーはフェードじゃない。ドライバー違う。ちょっとどの球が出るか分かんないみたいな。ちょっと怖い。私たちはストレート。私フェード打ちたい。この辺で一気にグッてくる。そうなの、そうなの、こういう感じ。うん、球筋は私の理想。私の打ちたい球筋です。え、でも飛距離伸びた。ちょっとトレーニングして、うん、50メートルぐらいある中を25メートルぐらいピョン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 って跳ねていって、でスキップして、でまたピョンピョンピョンって跳ねてって、スキップしてジャンプ力。あ、ジャンプ、ジャンプめっちゃやらされますね。なんか、うん、私もジャンプする。なんか縄跳びいいって聞いた。なんかこういう変なのやってなかった。やってた、やってた。なんかスパイちゃんやったらやばい。こういうやつやってたんです、インスタで。え、マジあれめっちゃきついの。あれは何を、何あれは何、こうなんか右に乗るじゃん、うん、こうスイングの時に、うん、でこう乗れるように。あ、そういう動きなの。え、何やる、ジャンプやる、ジャンプやる、あとスクワットが多いかな。へえーうん、え、重り持って、うん、まあ、こう持ってこうやってやってる。こっちもたまにやるけど、こっちの方が多いかも。へえー、きつい、きつい、全然持ち上がんないですよ。え、なんかタレちゃんトレーニング好きそう。え、結構好き。え、好きそうだよね。なんか筋肉痛が割と好き。あ、わかるわかる。達成感を感じる。朝起きたら好き。そう、うわなるよね。うん、なる。それが結構。じゃあドライバー。どうなの？飛ぶ。飛ぶ。曲がる。昨日なんか右も左も出ちゃって、うん、分かんない。まっすぐ行った。
ごい好きです。これはあのアライメントスティックのカバーです。なんかこれ当たるとクラブが汚れちゃうらしくてカバーついちゃうんですよ。そうなんです。私ヘッドにこのヘッドカバーに入っちゃうんですよ、これしてないと、うん、でもうここら辺こうグググググって傷ついちゃって、うん、でヘッドを変えました。え、本当に本当に傷がつくの？傷がつくのここに。え、もうピーって線入っちゃってる。こうやってピーピーピーって。あ、それやだね。え、ちゃんとカバーで、しかもなんかその時このスティックの上の部分がちょっと剥がれちゃってて、うん、キャップ、そうそう、それがなくてで、取って打とうとしたら、うん、もう傷だらけ。ちゃんとした方がいいんですね。で、もうそれから入れてないです、スティックは。もう別で持ち歩いて、ね、本当だ、入ってない。え、別でか。面白いコースですよ。あ、でもあんなスティック使わないから。まあ練習場とかだけでも使ってしたらね、ちゃんとした方がいいですね。ドライバー、ドライバー、ドライバー、ドライバー。